どうも高井です。アディクションの加害者臨床って本ですけど、この中ね、インターネット依存症、つまりネットゲームとかに逃げ込む人っていうのはどういう風な末路をたどっていくのかっていう話を、まあ、本を読みながらちょっと話したいんですけど、アバターが強いこと、それ自体はゲーム世界では魅力的であり、また強いアバター、ゲームに金銭をつぎ込むリアル世界のお金持ちともなると、それだけ異性プレイヤーを引きつけることになる。そのため出会いを求めてゲームに大量の金銭をつぎ込むアバターを強くする男性プレイヤーがいる。関係性依存とも言えるような現象がゲーム世界ではよく見られる。強さランキングの上位に男性アバターがあるのも、それが原因の一つであろうという。ゲーム仲間、以前ね、ゲーム仲間2人と連絡取った。2人とも著者と同じく20代で、経済的に恵まれているゲーマーである。1人は甘やかされた女性で、もう1人は著者をゲームを始めてから頃から知っている、ランキング上位の甘えてくる女性が好きなハードゲーマーの男性である。実はこの2人を引き合わせたのはゲームをやっている前の著者であったが、著者がゲームを離れた後もこの2人はずっとプレイを続け、1年くらい前から恋愛関係になっている。しかし最近女性の方はこの恋愛関係に疲れを感じているらしい。というのはこの1年間、彼は女性のことを好きなあまり、自分のアバターよりも彼女はアバターを優先し、彼女はアバターの任務を全て彼が負担し、それなりかなりの時間のね、金銭をかけたためだ。たまに彼女は旅行などで何日か不在にすると、彼はとてもしつこく電話やメールで連絡し、なんで僕とプレイしてんの、いくらあんたのバーブタに違うの金かけたと思ってるんだ。だったら今まで僕はやってあげたアイテムを全部返せ、プレイしてしないんだったら意味ない、全部削除してやるみたいな、ということを言うらしい。リアル世界でつながりがね、全くないため、彼女がログインしていないと彼はとても不安を感じそうだ。疲れているなら別れればいいのではと著者は彼女に言ったが、彼女は本心では彼のことを全然好きではないが、彼は私のためにいろいろやってくれたし、傷つけたくないと言った。ゲームで強くなるためには大量の金銭か時間か、あるいは両方をかけてとにかく努力しなければならない。別れられないのは彼女にとっては、彼は都合の良いゲーム仲間という部分も大きいのかもしれない。このようなあなたのために指揮コントロールはリアル世界でもよくある関係性パターンではないだろう。つまりバーチャル世界で起きている現実は現実世界でも起きている、現実と何も変わらないのであるっていう、よく起きているっていうパターンの中でも、これは反抗性のことで、相手から何か与えられたら何か返さなきゃいけないっていう法則ですね。それがゲーム世界で起きているみたいな話なんですけど、何せこうね、それは大量のね、時間とお金をつぎ込んでしまって、でそれを返せみたいな現象が、まあ、こればかりはね、どうしようもないなっていう。で結局この人が、まあ、なんだろうな、リアルからインターネットの世界に逃げ込んだっていう印象でも取れるんだけど、最終的にはその人のね、弱さじゃないですか、弱さなんだけど逃げ込むしかなかったわけですよ。まあ、もしかしたらね、同じことやってる人も多いと思うし、こういう本ね、読んでみてくださいね。それでは。